ゼロ。少ない点数を目指すカードゲームです。説明はご覧の順番で行います。カードは全部で56枚です。内容は1から8の数字がご覧の7色あります。まず適当な方法でディーラーを決め、カードをシャッフルし、各プレイヤーに9枚ずつ配ります。その後5枚をテーブルの中央に並べます。残ったカードは使いません。早速プレイ手順を説明します。ディーラーの左隣のプレイヤーから時計回りに手番を行います。手番中にできることは次の2つのどちらかです。交換とはテーブル上の5枚のカードと手札のカードを1枚交換することです。まず手札からカードを1枚選び、表向きにテーブルに出します。欲しいカードを手札に入れ、テーブル上のカードをきちんと並べましょう。この時手札にあったカードをまた手札に戻すことはできません。ノックとはテーブルを軽くノックすることです。交換を行わず手番を終えることができます。1度目のノックは特に意味を持ちませんが、2度目のノックはかなり重要な合図になります。2度目というのは同一人物の2度目ではなく、プレイヤー全体での2度目です。2度目のノックを行ったプレイヤーの右隣のプレイヤーの手番でラウンドが終了します。つまり2度目のノックを行ったプレイヤーはそのラウンド中もう手番は回ってきません。2度目のノック以降も交換したくなければノックをして構いません。ラウンドが終了すると得点計算に移ります。このゲームではより少ない点数を目指します。同じ色のカードが5枚以上ある場合、それらのカードの得点は0点です。同じ数字のカードが5枚以上ある場合も、それらのカードの得点は0点です。同じ色や同じ数字のカードが4枚以下の場合、そのカードの数字分得点になります。ただし同じ数字のカードは2度以上カウントしません。例を3つ見ていきます。このような場合、同じ数字が5枚以上あるので0点、5が2枚ありますが2度以上カウントしないので2枚で5点、そして2点、合計7点です。このような場合、同じ色が5枚以上あるので0点、8点、4点、この2枚で1点、合計13点です。このような場合、同じ色も同じ数字も5枚以上ないので0点になるカードはありません。この4枚で7点、5点、この3枚で2点、1点、合計15点です。続いて特別な手札0を説明します。0とは得点が0点の状態のことです。同じ色のカード5枚と同じ数字のカード5枚が揃っているということです。手札は常に9枚なので、このように1枚はどちらの条件も満たしていなければなりません。この状態になれば直ちに0と宣言し、手札を公開します。その時点でラウンドは強制的に終了します。他のプレイヤーはその時点での手札の得点を計算します。ラウンドはプレイヤーの人数分行います。3人だと3ラウンドです。次のラウンドに移るとき、前のラウンドのディーラーの左隣のプレイヤーがディーラーとなります。ラウンド前に得点をメモしておき、全ラウンド終了後合計得点の最も少ないプレイヤーが勝者です。